はい、こんにちは、ショートです。ポケットモンスターソードシールドのシングルランクマッチ、まあ、新シーズンになったんで、ね、やっていくんですけど、まあ、あの、禁止伝説級のポケモンが1体まで使える竜王戦のルールの、まあ、ランクマッチになっていくので、結構ね、いろいろ、なんか変化があるんじゃないかなと思ってます。で、まあ、結構、前期はね、僕は、もう僕雑魚だっていう感じで終わったので、今シーズンは、頑張っていきたいなと思って、てるんですけど、いきなりベルタルミラーか、どうしようかな。イベルタルのまあ、大アークに対してレヒレが出てくるタイミングで、こっちはナットに引いてヤドリのあれを作りたいみたいな感じがあるのと、ボルトロスがきついかな。イベルタルナットはまあ確定で投げてよくて。で、ドリューズとかメタモンにも、あ、メタモンじゃ、ミミッキーにも割と強いから、まあ、イベルタルナットメタモンとかがいいんかな。いや、ただこれあまりにもね、初手のその打ち合いで、どうなる。いや、これでも相手ね、ドリューズから入ってくんのかな。で、ガンプステロのやつとかありそうだけど、ナットから入る？イベルタルと当たっちゃうと取り返しつかないか。ナット、いや、一発で多分倒されないんじゃないかな、ダイマ切られない限りは。ナットの耐久で、なんとか頑張って、まあ、ダイマ打ってくるんだったらメタモンでパクる。打ってこないんだったら、みたいな感じで、おそらくでも多分ドリュから来て、ガンプステロとか、ボルトロスから来たりすんのかな。こっち結構受け系の構築だから、ボルトロスから来た。で、こいつが匠気合玉なんだったら、まあ、メタモンでパグって。まあ、結構裏、強く切り返せそうだから。イベルタルから入んないで、ナットから入ったのは正解で、いきなり気合玉か。それ結構苦しいけど。ただまあ、ヤドリギが入ってはいて、てか、相手がメガネだったりすることとか考えるとさ、最初の気合玉避けたのかなりでかいよね。まあ、とりあえず守っていいかな。いきなり引いてくる。イベルタル。ヤドリギ連打したかったなぁ。たらここダイマ切らせて、まあ、パクれるならこっちの方が通りいいんじゃないかって思うんだけど。切ってこない。ここ動いてね。ちなみに。僕気合玉避けたけど。弾。オッケー動く。ヤドリギ入ってる限りはこっちが有利にゲーム進めれそうだけどね。で、ボル、まあ、イベルタル削れてるのはあんま悪くはないんだけど、ここメタモン投げてパクリに行くか？まあ、打ってくるとして悪技だよね。いやー、守るにボルトロス引かれて、みたいのも結構めんどくさいな。守るでいいか、でも。まあ、ダメージ稼いで、ナットも回復できるし。まあ、悪くないんかな。残飯も稼げて、初手の気合玉も避けてて、めちゃくちゃ。まあまあ、でも、幸先がいいけどね。ここでメタモン引くか。あえてジャイロ打ち込むとかでもいいけど。ジャイロ打つか。イベルタルまあまあ早いから。ああ、気合玉持ってるやつね。はいはいはい。ナット殺されちゃって。なら、イベルタル投げるか、こっちも。で、こっからドリューズ出てくる分にはまくれるでしょ？まあ、ボルト出し考えるとここ赤羽打ちたいな。赤羽打つか。引いてない。できればひるんでくれると美味しい。で、ツッパならツッパで、オッケー。まあまあ、ヤドリギで言うて回復するし、まあまあ、みたいなとこあるけど。で、まあ、ボルトロス次出てくるのに対してこっちはメタモン引けばいいかな。
相手これ多分最速取ってないやつかな。2連で上から動いてるけど、まあ、とりあえずイベルタルは処理して、まああれヒレいるとうるさいけど、そうなったらイベルタルでゴリ押せんじゃないかな。ここボルトルス、まあこれメタモンでタクる感じで良さそうで、おそらくだけどボルトロスの打ち合いに打点ないボルトロスなんじゃないかな。そんなに悪波とかがあるかどうかだけど、まあここただメタモン読みの技打ってる場面じゃないから、まあ、電気技がおそらく飛んでくると思ってるんだけど、ボルチェーン、まあ技構成を確認してだな。あーはいはいはい、こういう感じか。10万ボルチェン結び気合玉ね。あーこれ多分こだわってるボルトロスだね相手。ただダイマ切ったとこで雑魚だから、まあ裏に通る気合玉を知っていくのがいいんじゃないかな。聞いてドリューズでしょ多分。オッケー、オッケー、当てんのも偉くてタスキー、これメタモン落ちる方がいいんだよな。ここでまあ倒すなら倒すでいいか。オッケー、2連打てんのも偉い。なんかこんな感じのゲームしか、こういうゲーム展開しか僕できないんだけどさ、受け回せないよなやっぱり。なんかこう雰囲気で殴り合う感じになっちゃうんだよなどうしても。ボルトロス、まあこれは多分勝ちじゃない？打点ないし、お互いに。オッケー。こういうゲームなんかな？はい、じゃあそのまま続けて2戦目やってきます。これは鳳凰か。地震とかまで考えるとドヒドで受け入れたもんじゃないよね。どうしようかな。ルカリオとかもいんの結構珍しい気するけど、まあ、イベルタル選出して、砲多分浮かんないからメタモンもセットで投げるんかな。まあ、イベルタルの通りはめちゃくちゃいいから、砲だけうまくいなせればいけそう。ダイマ切らせてドヒドでパクっても多分全部いける。あ、メタモンでパクってもいけるから、まあ、イベルタルドヒドメタモンになるんかな。まあ、ドヒドでかなり受け入れるから、イベルタルから入って、メタモンドヒド。ナットがいるとあれだな、アシレーヌとか、ランタンあたりも、あれだけど。まあこのままの勢いでとりあえずマスターボール級まで乗せて、まあなんか割と楽しんでやれるうちに序盤ぼちぼち潜る気でいるんだけど、受け回す感じでやれんのかな。結構難しいなとも思うんだけど、まあただとはいえね、受けにとってきつい話ばっかじゃなくて、金電幕のパワーがえぐいから、そのなんて言うんだろう、選出をね結構金電幕がいるこの時点で、まあ、ほぼ2体割れてるようなもんなんだよね。相手は、ナットと鳳凰と、まあ、アット1なんじゃないかっていう。で、鳳凰いなかったら多分、イベルタルとまともに打ち合えるポケモン存在しないでしょ。全部イベルタルでぶっ殺せる気がするから。ここ大魔切った時にアドリギとかがうっとしてけど、いや、でも身代わりとか考えるとさ、低くない？まあ、一回赤でいいか。まあ、ひるみのワンチャンもあるし、まあ、積極的に狙っていきたいところではあるけど。ダイアークでいけてたかな、これ。怪しいな。ステロ巻きか。
ああ、ステロ巻きなんだったらまた話は違うか？いや、まあでも数的優位取れるうちに取っといた方がいいか。最後ダイマックス切って詰めるっていう話の時に、まあなんか、ダイマックスすかされる動き取られにくくなるし。まあ守るなんかな、一回。いや、でも守ってもでも次の赤耐えないから。まあ守って裏に引くとかはありそうだけど。すびき。ほう。どんぐらい入るかな、これ。ほうただ結構硬いのと、再生力だから、なかなか死なないんだよね。結構いけたな。これ受かってないくない相手。行くか。ジェット切って。引いて。ナットレイ。で、まあ、アーク、ぶち込み続ければいいんじゃないかな。だから、ほー、だから、まあ、裏をなるべく消して、1対1とかに持ち込めば、まあ、メタモンで。で、ドヒドでダイマカラシができるから。って感じ。わかんないけどな、まだ。全然。あ、でもこれわかん、なんか環境がね、変わって、そのルールが変わってわかんないときは、とにかく、潜るしかないんじゃないかなっていう気はするけど。まあこれでダイマックス2ターン残せてるから、裏もう1体倒せるか、方にアーク一発はぶち込める感じになると思うけど、ウォールから入ってくるってことでしょ？こっちあんま引きたくないんだよね、ステロ入っちゃうから。ここは食ってよくて、まあ、大ウォールあたりが来るんじゃないかな、などと。ジェット相手は2回打ってるから、ジェット2回打つんかな。いや、だから、ホーン大ジェット結構痛いでしょ、多分。いくらイベルタルでも。耐えるわけがないから。ウォールから来る。ジェットを1回打つべきなのか。それとも、って感じだけど。だからかといってこうイベルタルを残したところで裏に別にあれだから一回アークで削りに行っていいんじゃないかな。ああ結構入るね。ああ裏次第だな本当に。ジェット打ってくる。耐える。このダメージ量的にさ、いや、さっきのとこだったらジェット打って次羽とかでよかったか。まあまあまあ言ってもしゃーないから。羽から入りたい。頬はね、羽休め没収されちゃって自己再生になったから、飛行弱点消すみたいな動きが取れないんだけど。言われたらまあ今は関係ないけど、一応それができるっていうね。ステロは一応耐えるから、ラス1の爪筋に残す手もなくはないか。ここドヒドヒいてさ、なんとかなりそうだけど。で、多分ブレバがハンドあるから聖なる炎打ちたいんじゃないかな。自信は通らないわけだし。はいはいはい。これは半減でとりあえず受け出せて、で飛行炎が確定してて、まあ、50% やけどはしゃーないか。で、ほぼ別に積んでくるポケモンではないから、トーチか。まあ、自信あるか確認していいか。トーチかで。引いた。カビゴン。これだったらまあ、いけそうな気がするけどね。ドヒドでカビゴン頑張って焼いて、で、ドヒド死にながら、でもこいつは、あくび。あくび、あくびあるよな。いや、ほんと受ける感じじゃないとね、試合展開が全然考えれないし、組み立てれないね。タラプ？タラプ。
ポンチがある。はい。まあ、ナット読みとかなのかな。できれば、いや、いや、ま、でも、本中打ってればあれか。ステロダースでイベルタル、殺せるから、みたいな感じなんかな。とりあえず焼きたいね。呪い。呪い積んでくるんだったら、ちょっと困っちゃうかな。自信あるんかな。これをさ、メタモンでパクっても多分打ち合って始末できないんだよな。だから、難しくて。呪い連打に対して、いや、本地呪い、アット2の技スペが見えないのが怖いんだけど、まあ、技見えるまでは切り打つしかないかな。すびき。まあ、で、鳳凰多分さっき引いてるからドヒルに打点ないんじゃないかな。おそらく。と思ってるんだけど。まあ、鳳凰パクれるんだったら鳳凰パクりたいから、ここ熱湯で突っ込んで、自信はなさそう。自信あったら多分今んとこ自信でいいんだよね。だからまあ熱湯で頑張ってカビゴンを焼いて、でこれでタラプリセットされる。オッケー、焼ける。でかくて、これならまあ切り再生でこっちじーっとしてられるから。で、多分リサイクルなんかな？あ、じゃあリサイクルないわ。え、回復しないってこと？オカビゴン。木の実でもないし、残飯でもないから。焼けんだったらいけるけ、あーはいはいはい。いや、まあでもこれならドヒド死んでイベルタル投げて、で、詰めていけそうだから熱湯しちゃっていいかな。カビゴン多分回復しないから、削ってしまえば、押し切れるんじゃないかな。この、まあまあまあ、しょうがない。わかんない環境だから、まあ、しょうがないっちゃしょうがないか。なんかあんま、ポケモンしてない、感じがするなって思ったなって言おうとしたけど、寝てくるのね。スネムリでしょ、でもそれ。イベルタル引いて。イベルタルここ引いていいか。で、まあ、殴り合っていいんじゃないかな。ステロが痛いけど、イベルタルはもう引かない前提で。ね、いや、だ、技スペがね、とりあえずここ跳ねでよくて、これ、地割れ、眠る、呪い、本地でしょ？いや、あまりにもでもそれさ、まあ、ナットレイとか、それ絡みには死ぬほど強いだろうけど。まあ、悪破連打がいいか。押してけんじゃないかな。ああ、昼見次第では押せそう。弾がちょっと邪魔しちゃうけど、地割れ、はい。まあ、これ昼むならいけるから、アクハでよくて。まあ、鳳凰引きでもアクハアクハとかで結構押せるんじゃないかな。で、カビゴン削った状態で引かれるんだったら、まあ、こっち、イベルタル捨ててメタモンで、鳳凰ごと切り返して、全処理みたいな形を取りたいから、とりあえずここをひるませてほしい。それか耐えてほしい。本地を。まあ、耐えんじゃね？言うて。ああ、耐えるよね。こっからもう赤レンダでいいか。こっからっていうか、さっきからだけど。これでカビゴン突っ放なら死ぬ。引くなら、
最後頬をパクって詰めれるから、まあ、頬を頑張って削ればいいかな。いや、なんかやっぱあれだな、攻める展開のあれになって、ここ多分再生だから、でスイングをして、多分弾蓄積させてなんとかしようみたいな話だったかな。オッケー、はいはいはい、カビゴン処理して、でまあ今デスウィングをしたから方法がどっちをしてくるかって話だけど、多分悪派でいいんだよね、まだ。あ、オッケー。なんか2勝したけど、よくわかんないまま終わったわ。じゃあ、よくわかりませんでした。お疲れ様です。